はい、こんにちは。丸中盆栽です。はい、まず最初にね、ちょっとハサミを手入れしますよ。時々手入れしてくださいよ。こいつはクリーンメイトね。砂消しゴム通称ね。ゴシゴシっとやって、樹液とか落としてくださいよ。はい、じゃあね、今回はこれ。これバラだね。今回展示会で飾ろうと思ったやつなんだけど、これに苔を貼ってきますよ。このね、初雪かずらちゃんから苔をいただいて、こうやってね、貼ってきますよ。まあ、あくまでもね、丸中流なんでね。はい、こうやってね、苔の表面をハサミでキュッと切り取って、そのまま指で押さえて、ほんでこう、押さえて、貼っていきますよ。いろいろやり方はあるもんで、ガバッと剥がして苔の下の土を薄く削って貼ってもいいし、この苔の表面を取って貼ってもいいし、バラバラにして水に浮かべて、ほんでその盆栽を水に沈めてあげて、ほんでこうまんべんなくつけたやつを育ててもいいし、というわけでいろいろやり方があるんですけど、これはあくまでも丸中流ってことで、まあ80代のおじいちゃんにね、俺が入った時に教えてもらったやり方ですよ。これね、展示会前日だよね前日に苔を貼っちゃったんですよね。はい、こうやって押さえながら苔の表面、もうトップの部分ね、そこをほんといいとこだけちょろっと取って、ほんでふわっと乗せて押さえとるだけで、後で霧吹きとかかけて、でこう馴染ませるっていう感じなんですけど、まあどうせ展示会終わったらね、またダウン鉢に戻したり、もうほんの1か2日この化粧鉢で我慢してもらっとるっていう状態なんでね、見栄えを良くするだけのまあお化粧っていう感じなんでね、そういう手で見てくださいよ。はい、こうやってね、少しずつ取っては欲しいところにハサミを持っていって、切ったらそのままね、ハサミの上に乗せといて、でそれを左の人差し指で押さえながら持っていったやつをスッとこう、なんちゅうのかな、ハサミを引いて乗せたら指で押さえるみたいなね、そういう感じでねやっていますよ。苔好きな人にね言わせると邪道かもしれんけど、まああくまでもこのねミニ盆栽を飾る時の苔張りだもんで、まあ見た目綺麗になればいいっていう、まあただそれだけなんで、はい、そのようにご理解くださいね。はい、こうやってね、あと鉢とね、土の際、まあ苔の際っていうの、ここをねピシッとこう見せてあげるとまた綺麗に見えるもんで、あんまりはみ出んようにしながら霧吹きでこうやって水を打って押さえながらちょんちょんとね、これも一番簡単だよね。で丸中の場合はね、苔は買いません。買ったことないし、なんでかわからんけどね、たくさんミニ盆栽育てとると中にねモリモリ生えてくるやつが何鉢もあるんだけど、まあそういうやつからいただいてるっていう感じですね。まあ一回一人分の展示の苔を貼るぐらいなら、自分の庭の盆栽の苔でこと足りるもんで、これが例えば教室やっとってまあ10人とかそういう人数の苔がいるってなったら、まあ買わないかんかもしれんけど、もしくは拾ってくるね。
はい、そんな感じでね。はい、次これね、もみじの寄せ植えだね。こいつにもね、飾るもんでちょっとだけ苔を貼っていきますよ。これ全面に綺麗に貼らんでもいいもんで、ところどころこうね、少し隙間を空けての方が逆に味が出たり、まあ全面に貼るのも綺麗なんだけどね、芝生みたいに。そうだからこのあんまりギュウギュウ押さえんで、縁だけ押さえるとこうこんもりした感じの連続、ボコボコとした感じもかっこいいし、平らにして綺麗に見せるのも芝生みたいでまあいいし、まあそれは人それぞれ。まあこれは多分ね、何苔か知らんけど、まあなんかあれだよね、青いもっと緑が強い銀苔なのか何苔なのか知らんけど、でさつきとかやる人はこの山苔を好むんだけど、山苔の場合はこの同じやり方するとね、結構毛足が長くて細いもんで、山苔の場合はバラバラになってね、うまいことこうなんちゅうのかな、揃わんっていうのだから、どうやってやっとんのか知らんけど上手にやってるね、さつきのやる人はね。なんで山苔をまあね貼ってもいいし、まあ日本に自生しとる苔は数百種類あるもんね。その中からまあね、毛足の短い感じの緑が濃いめの方が展示には映えると思いますけど、はい、こうやってね、ちょっとこう見た目でね、隙間を開けてじゃないけど、ちょっとワイルドな感じでワイルドな感じでね、貼るとなんとなく自然っぽい、まあミニ盆栽飾りはね、例えば10点飾りとか10何点飾りとか言って数が多いもんで、まあだからびっしりこう貼るっていうよりも、なんかちょこっとね根元に貼るのもいいし、まあやり方はそれぞれあるもんで、自分が気に入ったあれでね、やってみてくださいよ。はい、これは未生のもみじの寄せ植え。最初5本か7本かやったんだけど、まあ少なくなって今は4本になっちゃってるけど、まあ別に総合バランスでね飾るもんで、別に奇数じゃないといかんとかね、まあそういうことはありませんよ。はい、これはねつるめもどき、こいつも貼っていきますよ。そう、みんな一緒くたじゃなくてね、こいつはこんもり貼ってみようとかね、こいつはペラペラで貼ってみようとか、まあいろいろ変えてもいいわね。まあそういうね、バリエーションを見せるっていうのでもいいし、まあ別にそんな固いお決まりはないもんで、皆さん自由にやってもらえたらいいと思いますよ。でこれ今30鉢になったんだけど、これは車に積んで持っていくときに倒れてね、葉っぱが落ちたり枝が折れたりしないように、まあ固定とか安定させるためにね、こういう特に県外のやつは落ちやすいもんでこういう感じでやっていますけど、これは明日の展示までね落葉せずにね会場まで持っていけるかどうかも心配なんだよね。結構ねバターンって倒れちゃうとね、もみじでもね、こういう応用するやつでも葉っぱがなくなっちゃうとまああれなんで、
だって23本はまあ買いになる木、これがダメならこれが散ったらこれみたいなね、そういう感じで持っていくとね、まあ安心だけどね。だけど12月に入ってからのね飾りっていうのはね、初めてやったけどほんと木がないよね。葉っぱが常緑の木だけで飾るのもなんだし、まあ初体験なったんだけど、まあいい勉強させてもらいましたよね。じゃあこの口出しも貼っていきますけど、まあこうやってこれも小さいもんで、眉鉢のだるまだね、ザクッと大きく切ってまあ貼るって感じでね。そんな感じでやっていますね。はい、こんな感じ。どうですか？意外とまあ俺の経験だけど、こういうなんか使えるよね、だるま鉢。ほんでこの目のね、見とる位置が上だったり右だったり左だったりするもんで、その目を利用して右流れだったら右に見とるやつとか、左流れだったら左に見とるやつとかね、上を見てほしいんだったらこの上向きとかね、そうやっての使い分けるとね、まゆさんの鉢もまあ 2,3 個と、まあ大きさ違いで5、6個やっぱいるのかなっていう感じなんだけどね。はい、そんな感じでね、こうやって苔をなじませて、明日だでね本番は前日に貼る丸中です。はい、こんな感じではい貼れましたよ。別にあんまり違和感ないでしょ。どうですか？そうだね、違和感ないね。そうだね。はい、そんな感じです。